海鮮ラーメン食いて海鮮ラーメンね。ご視聴ありがとうございます。ザ・適当チャンネルです。今日も仕事終わりにキャンプ場に向かってます。今日はまた本栖湖キャンプ場で北海道で手に入れたラーメンを食べていきたいと思います。で、前回本栖湖キャンプ場マイナス5度ぐらいだったんですけど、今現在3度です。なんで比較的あったかく過ごせそうです。ではレッツゴー。こんぐらいのアングルで撮れてるかな。バッチリ。よし、じゃあまずランタン準備していきます。今回はこのポンピング直してきたんでちゃんとできます。やっぱメンテナンスは大事ですね。そしたら焚き火やっちゃいます。準備 OK かな。いいね。はい、完成。いいね、完成。ちでよいしょ。はい、あとは勝手に膨らんでくれるでしょう。あったかい。さあラーメン作りますか。はい、相棒です。相棒。はい、これとこれをまず炒めていきます。これだけでうまそう。とりあえずここ、本日の主役、海鮮三昧、北海道で入手してきましたからね。何味にしましょう。カニですね。カニ。エビとホタテはそこにあるんでカニ。OK でしょ。よし、ちょっとこれ加熱します。よし。OK。はい、豆乳。うまそうで、仕上げにバター完成。じゃあいただきます。うわー、超うまそう。最高にうまい。刺身買ったのに醤油持ってくるの忘れた。まあいいや、そのままでいただきます。うまい。
パセリはまずい。味はうまい。しそもうまい。色美味しい。この寿司についてるこのタンポポってみんな食べるんですかね。食べる人いないですよね。そもそもこれ美味しいんですか。うわ、目がいいな。とってもいい。お茶がいい感じに温まりましたね。よし。一息ずっと休んでる。よし。いただきます。熱い。絶対物臭いよね、自分。灰だらけなんだけど。うわ、煙がすごい。だけ足を温める。指先が冷えるんですよね、足の。熱い。熱い熱い。上に乗せるだけ。
あ全然膨らんでない。マジか。OK。今11時半です。もう今日は寝る準備ができたんで、今日はもう寝ます。じゃあまた明日ピザ焼く予定なんで楽しみですね。じゃあおやすみなさい。